天下の将軍たる世をなき者にせんと松永久秀この大悪党めが。愚かな道筋で剣豪将軍たる世を撃てると思うたか。世は天下無双の剣の使い手、誰も世と戦って撃って取ることなど。天下の運命は我が輩の手の内にある。もう天を手中に収めたつもりか、信長。我が輩をさっさと殺せ。お主にもお主が作る未来にも興味はない。我が輩の描く未来、何人たりとも触れさせん。許す。うぬの未来は信長の手中にある。後悔することになるぞ。我が輩の運命は我が輩だけのものだ。まだ楽しみだ。室町幕府将軍足利義輝を殺害し、天下の運命を手に入れようとした大悪党松永久秀。彼は織田信長の軍勢に包囲され、その傘下に下ったが、天下の運命を諦めてはいなかった。信長が京より本国美濃に戻るや否や、かつて信長に敗れた小将将らを京に引き込む。京本国寺には信長が担いだ新将軍足利義昭がいた。久秀は義昭を危機に陥れ、だが信長の妹お市とその夫浅井長政が、久秀はまだ織田に勝機があることを警戒、信長に忠義面をしながら小将将らを迎撃した。反逆の将、六条合戦。悪党はお好きかね。
ジャリ様は必ずお守りします。私は寄生団のご褒美は都よ、みやこ、みんな頑張ってね。忍法を使って織田軍を追い詰めるぜ。徐々に包囲網を切り崩そう。戦端を開いている味方を援護し前進だ。見ておれよ、モノアイ。我が輩の悪が信長の内臓をえぐる瞬間だ。やっぱ信長に従う気はないんだ、松永と。ま、お宅には世話になってる。付き合おう。おう、織田の主力が閉じ込められたか。あの女もなかなかやる。お召し上がり。よし、頑張っているな。その調子だ。お終生様。物騒な奴らが近くにおるぞ。どんだけ優秀なんじゃ。やるに決まってるじゃない。だって村の近くに伏兵が。敵は実に用意周到ですね。吉明様の滞在している場所をなぜ三好たちは知っていたのでしょうか。実に奇妙。手引きをした者でもおるのかな。
のためならどこまでもってね。最下孫一華麗に参上。さて義明の頭ズドンと行くぜ。引き渡したばかりだというのに最下層の大軍勢に襲われるという。大丈夫さ、まだ兵たちの気力は尽きていない。
ろ。撤退だ。この兵力差を覆すとは、信長はやはり恐ろしい男だ。信長さんのお力があればきっと戦なき地平に。私を置いて逃げるの。情けない男たち。誰もなせないことです。それが英雄だ。乱を収めるのはやはり兄上しかいない。兄上と共に進んだ際必ず天下を取る。兄上を超えて進ませるのは何か。暗闇に潜むネズミの王。そうです。見せてあげる。敵将ひれ伏したわ。見せてあげる。襲ってくださいと言わんばかり。そんなところの守備を任されるとは信頼されておる。私はただ信長様のご期待に応えるだけです。お見事でございますな。カチカチカチ敵ながら拍手。男どもが勝手に不幸に落ちちゃった。結局頼れるのは自分だけに。開門。兄上は身に危険だ。今すぐ救援に向かおことはきっちり果たすで。私こそ天下無双。素敵な響きね。もっと激しい方が良かったかしら。見せてあげる。死ねないね。世の女性のためにもな。いつまでとぼけてるつもり？悪党さん。悪は勝つ。どうぞ我が輩に抱きつけられたとさらにがいい。だが賢いお主はわめいたりはしない。それは時機を伺っておるから。な、何のことかしら。わかんない。兄上の登場によって戦局が変わり、我らは義明様を守りきることができた。ええ、全ては信長様のおかげです。信長のおかげ。つまらん。信長の取り抜きは実につまらん。間違いない。信長は我が輩が小少将を焚きつけたことを見ぬ。その上で我が輩を許そうとして、今回の変を受け本国寺は解体されるそうな。この釣り鐘の根元に切れ込みを入れてた。我が輩は彼の下に立ち、信長に一回金を叩かせる。そこで我が輩はこう言うのだ。おお、なんと無価値な音色。信
長が金の下に来たら我が輩は金を鳴らす。これで信長は金の中。今宵は良い月ですな。この寺の鐘の音はこんな趣に合う音色を奏でるそうで、信長様叩いてみてくだされ。ああ、なんと無価値な音色の良き音色か。ならばもう一度聞かせてやろう。そんな、ダメ。久秀、この信長をたばかりほふらんとしたか。許す。こんな話がある。誰にでも親切な心優しき男が皆から忌み嫌われる怪物と仲良くなったそうな。その男は怪物にも情が通じると思っていたが、その男は結局怪物に殺されてしまった。怪物は所詮怪物ということだ。お兄様を撃つのですか。余はそれがしを裏切り者とそしるだろう。だが兄上の方法では天下は収まらぬ。一、織田に戻ってくれ。そなたにとっては茨の道。一は長政様の妻、どこまでもお供いたします。久秀の目論見は外れた。天下の運命は信長の死だが、久秀は諦めてはいなかった。彼は信長の義弟、越前朝倉家討伐に向かった信長の背後で長政を寝返らせ、織田今度こそ信長も終わり、奥添む久秀に信長は己を逃がす先導役を命じる。信長の覇気に飲まれ、久秀はその命に服す。どうせ信長は、反逆の将、金ヶ崎撤退戦。悪党はお好きかね。
朝日で信長を逃がす。ははだが太陽に陣取る敵が邪魔よな。松永殿、信長の方が一枚弱手だよ。お宅の企みを見抜いた上で許して。そこが気に入らんのよ。見ておれ、最後には悪が勝つのだ。やれやれ、そこが信長のお気に入りなんだろうね。敵将討ち取ったね。やられた諸君、言いたかったかね。たとえ散れても敵将討ち取ったり。さて、ここから取りに向かうが、浅井領の近江を突き切らねばならない。近江の豪族は当然織田の敵だが、だが、木次元綱なら話が分かる。存分に乱れよ。おらん。なぜ相手となる。運命だ。これを見とる。さすが松永殿、やり口が悪どい。元綱、織田は今、まさ に日の出の勢い。ここで信長様と戦えば、貴様は織田の旧敵よ。だが、ここで信長様を救えば、賢い貴様ならばわかるだろう。信長殿、京への道案内をいたそう。クソヒル、タミン。残りの者どももさっさと逃げるぞ。信長が死なぬなら、象無象はどうでもいい。信長様、よかった。あとは私たち全員が退却できれば。固まって撤退すれば浅井の思うツボ。分散して引いて敵の目も散らせ。開門。水産東道高虎、あんたら全員ここで果ててもらおう。ご愁傷様。耐えきれん、聞かせてもらう。いざ、ドラマ血風の赤き花と散るのみ。君だれ、
散りゆく。敵将処分いたしました。一枚上手か。雷蔵ダッコンセーション終勝様という強さよ。ランにお任せよ。お前を手柄にする。覚悟せよ。敵に勝負いたせ。即なし参れ。追撃の目を受け、参上。
ぞ。ヨラは血風の赤き花と散るのみ。耐えきれん。させてもらう。なんと素晴らしき戦果よ。やられた諸君、言いたかったかね。味方は無事に逃げたようだ。我が手に挑め。
か、死のほど知らずめ。敵将討ち取ったり。守るべきもののために。残ったか、実に結構が、アザイを背かせたとバレた。我が輩も終わりか。我が輩が長政を焚きつけたことを、その上で我が輩を許そうとしている。そんなことは。我が輩は今幸運にも信長が京へ引くための先導役を務めてある。この道にももうじき信長が通る。そこであらかじめ用意した穴がこれである。おお、信長がすっぽり入るいい穴ですね。信長様、あと少しで今日です。久秀、先に行け。
余は宇野に先導役を命じたはず。は、あ、ですが、その何と申しますか、もう今日は近いゆえ先導の必要もないかと。先に行け、余の命が危険。そんな、あ、ダメ。久秀、この信長をたばかりほふらんとしたか。許す。ご尊父信玄公が亡くなられ、浅井いいところまで行ったのだがな、実に惜しかった。我が輩が信長を戦場に引きず、信長の鉄砲、大丈夫、我が輩が信長の鉄砲を詰まらせておけば。撤退か決戦か迷っておったが、久秀殿が暗躍してくだされば。信長様、鉄砲三千丁到着。退に久秀、試し撃ちは済みしか。あ、撃て、あの木の枝を撃ち抜いてみせよ。いや、それは信長様専用の鉄砲を撃つなんて恐れ多い。撃て。そんな、あ、ダメ。久秀、この信長をたばかりほふらんとしたか。信長は金ヶ崎の危機から見事脱出。久秀の目論みは再び外れてし、その後長政は甲斐の武田信玄と組み、織田軍を追い詰め、まもなく信玄が病没し、武田家は衰退。大きな後ろ盾を失った長政は信長に攻められ自害した。その後信長は信玄亡き武田に徐々に圧力をかける。武田当主勝頼は、信長は同盟者である徳川家康を救うべく、強固な馬防柵と三千丁の鉄砲を用意し、自ら出陣。戦国最強と謳われた武田騎馬隊の戦法は、鉄砲攻撃により、ほぼ壊滅状態となる。信長の意に服し、武田軍と戦わされる羽目となった松永久秀は、その光景、長篠の悪党はお好きかね。いらっしゃいませ、お買い得品があります。毎度ありがとうございます。
ございました。それもよい。鉄砲の欠点が弾込めの間無防備。しかし鉄砲隊を3区に分け、変わる変わる発射装填を繰り返すことで間断ない攻撃が可能となります。いかにせん撃てはっ。一番隊構え。新しき世、信長様の世を切り開くのです。馬防柵の力侮れぬ。ここは一旦引く。鉄砲の前に武田騎馬隊は無効化した。長篠城を救うため飛びガス山首でを奪え。代わり本陣を守る。犬が敗れればこの戦は敗北。信長は我が輩の鉄砲の悪事も見抜いておった。その上でまだ我が輩を許すというのか。敵将撃ち取った。ご愁傷様。愛に犬のおかげで勝頼が戦を仕掛けてきた。ありがたき幸せ。開門。よし、飛び出す山取りでの道は開けた。皆わしに続け。南に兵が集中し、織田本陣周辺が手薄に。馬防柵があるとはいえ心配です。徳川軍は長篠城にかかりきり、織田本陣は手薄ぞ。撃ち取ったぞ。大義、そのまま長篠城へ向かうのだ。かかったな。勝つよ。しまった。まだ鉄砲隊を隠していたか。
わざと本陣を手薄にした。武田の残存兵力を支え殲滅するために。臆するな。山形正景と赤染め、これにあり。再び策を蹴倒し、信長の首をかっ切れ。諸君、言いたかったかね。さて、長篠城をさっさと落としちまいましょう。見事だ、見事と言わざるを得ん。我が軍に挑め。アクアカツ奇想をぞ。そこからしっかりと我で支配。時代とともに赤住まいまでも粉砕。ならめえ、なんと悪運の強い。魔法作と鉄砲の力がこれほどとは。もはや我らに勝つ手立ては。止め入りぞ勝頼様、最後まで諦めてはなりません。私が敵婦人の穴をついてみせます。織田ではなく徳川を狙ってくるとは、かっこ撃破し戦況を変えるつもりか。抗うか。敵将討ち取ったり。織田本陣へ突撃する。父の仇、今こそ討たん。武田の意地見せようぞ。
物質が走る。敵将、ここに滅した。危ないところであった。サナタ、侮れぬな。長篠城の守備結構固いね。なら城主の奥平さんを討ち勝たせてもらいます。敵将、ここに滅した。アッポーさん、地獄への上昇にすん。急げ、悪は勝つ。徳平さん、討論はいただきますよ。開門。悪の栄えた。ミス票を渡してなるものか。わし自ら侵入者を撃ってくれるわ。お首相様、ここは譲れない。
いさ参る。譲れぬものがこの俺にもあるじゃね。液晶打ち取ったり。液晶打ち取ったり。もはや武田の敗北は必至。分散して逃げ延び再起を図ろうぞ。開門。まあ逃がしはせんが、役立たずには消えてもらおう。もはや我が将兵に戦意なしか。だがこの勝頼は最後まで戦おう。我が功にしてくれるわ。そして参る。さあ当たってこい。敵将ここに滅したへの序章にすんねん。リレー皆大義。これで武田も終わりっぞ。新しき世がすぐそこに。これからも信長様のために励みましょう。結局全て信長の思惑通りか。つまらん。実につまらん。敗が勝頼を焚きつけたことを見抜いておる。茶番はもういい。もうあたくさんだ。奴はまだ自分の運命は自分の手にあると思い込んでおるらしい。だがそれは我が敗がそう思わせておるだけ。信長の我が敗は我が敗の運命を取り戻しにかかる。長篠の戦いで武田を越後の竜上杉謙信。長篠の戦いの後、謙信天正5年、ついに上杉軍は上洛を開始。そしてこの清久秀は死に三条に籠城し、信長の軍勢を待ち受けた。今度こそ
格納し。おお、光秀。敵上に。さては我が輩と一緒。いいえ、信長様に対する忠義はいざ。我が輩の周りはそんな奴らばっか。久秀殿、今降伏すれば信もういい。許されるのはもうたくさんだ。帰って信長に伝えろ。もう一度許すと言ったら我が輩は自爆してやるとな。悪党はお好きかね。いらっしゃいませ。お買い得品があります。毎度ありがとうございます。おお、宗則、心の友よ。柳生は松永殿にはお世話になってるからね。でも信長に背くなんて。これまでも何度も背いてきた。その度に許し。金に閉じ込める、穴に落とす、鉄砲を詰まらず。チンケって言うな。これも今一歩のところで、ついには本格的な無。この戦、我が輩が勝てば悪の勝利。すなわち、どう転んでも我が輩の勝ちだ。信長はすでに我が輩の術中よ。逆らうことは許される。謀反人松永久秀を討ちます。信長のもと指揮を取るのは光秀か。まずは東の陣取るあやつを狙え。信長、茶番は終わりだ。久秀、信長を楽しませよ。はいはい、敗北条件を説明します。我が輩が息子の久光が死んだら終わりです。敵将討ち取ったり。小さな人間は運命に逆らう。松永は立派だった。過去形にするな。何度でも言うぞ。信長の運命は我が輩の手中なの。不説や心中なんだが大丈夫かい。
の苦しみ歪む顔を見たいな。やつの周りの敵を倒し包囲してやれ。叶う相手ではなかったか。なりおる。見事よな。良いな。ケガ人は死人より手間を奪う。敵が迫ってきましたか。一度引き、体勢を整えます。解剖不殺。良いな。ケガ人は死人より手間を奪う。戦なき紙幣を見る。大きい。が心中なんだが大丈夫かい。死に産業から主力がおびき出せました。あの者たちがうまく動けば。ささ織田の方々、急ぎ城内へ。今なら警備は手薄でございます。手引き大義、大殿もきっとお褒めくださるだろう。内通者がいただって。急ぎ天守の守備を固めろ。良いな。ケガ人は死ぬより手間を奪う。敵将討ち取ったり。敵将討ち取ったり。ズルは何だか。もう諦めた。西柴田の首はここぞ。和牛の剣は天下の剣だもん。当然さ。槍の股だ。まかり通るぜ。アクアカツ戦闘戦隊の社会ぞ。とはこういうことや。やべえぜおじき、はめたつもりがはめられてた。しまった。マサノブラの願いには偽りでしたか。撃ち取ったり。その柴田が背を見せようとは。さて、そろそろ信長の運命を奪いに参ろうか。開門。
わり指揮を取れ。ははは、宮の者、松坂軍を押し返すんじゃ。覚悟せよ、下来て長年の因縁に決着をつけてくれるわ。解剖怖い。我が輩のことをそんなに恨んじゃ嫌。諸君、言いたかったかね。しのぎを救われたか。秀吉、貴様の弱点は知っておるぞ。貴様も優しい。特に女だ。でのやつ、おいつらを狙っとる。いかん、悠長の指揮なんてやっとれば。ハイボン、敵将を討ち取ったり。戦を指揮すべき者が単独行動に出たぞ。織田の将どもも戸惑っておる。秀吉様、悪の手の上で踊らされちゃったか。ここは俺たち軍師が頑張るしかないっしょ。開門。不卒な心情なんだが大丈夫かい。ボズメを導入する。久秀の増長もこれまで。あの日の手際を軍師が挽回する。なんと麗しき主従来。さすが心情なんだが大丈夫かい。上杉軍はまだか。我が戦力だけでは信長は仕留められん。しかたない。旧友の操り、剣心だけでも呼び寄せてねえ。剣に立てつき世を乱す火種。消そう。天下無双の兵法、役に立ったかね。やられた諸君、言いたかったかね。見事、さらに精進せよ。軍師殿、最後に教えてやろう。頭脳とは悪事を生み出すためにある。おお、見よ、織田の将兵よ。軍神上杉謙信が松永の加勢に参ったぞ。あれはどこからどう見ても謙信。止めればなるまい。そう、解剖。愚か者どもが釣られおったわ。信孝、行くぞ。持参した分は不働きで返すのだ。うんすん。さまざまな関係を弄すも戦力差は埋め難い。涼しい顔の信長が憎い。おいつらは、ご無事で何より。これからは、猿がお守りいたしますぞ。余計なお世話です。自分の身は、自分
分で守ってみせます。あの剣心にあまり近づかれるとバレる。接近する前に背後から撃ってしまえ。剣は天下の剣だもん。当然さ。愛する人のためなら戦えます。目指すもんなるまでわしは止まれねえ。戦力を見誤ったか。お相手いたす。到着しました。今度こそ久秀を追い詰めましょう。信長め、まだあんなにも兵力を。こうなってはもはや城に引くしかない。さすが心情なんだが大丈夫かい？そもそも、という強さよ。バカな、遅れを取るだと。さす、良いな。怪我人は尻込み手間を奪う。
良いな。怪我人は死ぬより手間を奪え。敵将、討ち取ったい。敵将、討ち取ったい。聞かせてもらう。グーン、来そうぞ。いざ、参らん。どうするぞ。アクアガンズ。アクアシンクレーター。お終章様、うめえだ。お終章様、やられた諸君、言いたかったかね。野牛の剣は天下の剣だもん。当然せ。ここは引かせてもらうわ。バカだ、遅れを取るだと。なぜ相手となる。よいな。怪我人は死ぬより手間を奪う。結局信長は打てずじまいか。どうするのかな、松永殿。こうなったら派手に自爆してやるわ。さすれば運命は我が輩の手の中のままよ。うぬを許そう。ただで助かるのが嫌ならば、そのつまらぬ茶釜一個代償にもらってやる。断る。この茶釜も運命も我が輩のものだ。背ききれぬ。無価値。皆死んでいく。私は一体どうすれば。
中国に羽柴、北陸に柴田、おかげで信長周辺、それと毛利との話もまとまった。あとは丹波の明智殿だが、これでお膳立ては整ったという。信長は術中。宗則、協力感謝する。悪が運。久秀は生きていた。大和八木を、信長の油断を、信長周辺の警備が手薄になる瞬間を。久秀討伐後、本格的な天下平定に乗り出した信長は、重臣羽柴秀吉を毛利、柴田勝家を上杉討伐に派遣。信長の滞在する京本能寺にはわずかな手勢しか残っていなかった。久秀はこの機に織田の攻勢に苦しむ毛利と手を組み、信長を討って天下の運命を手に入れようとする。全てを織田家の中心、明智光秀の仕業に見せかけて。ようやくこれまでの茶番が実ったわ。信長が、光秀が、天下すべてが、松永久秀という大悪党を忘れておる。だが幕は滅びぬ。敵は本能寺にある。悪党はお好きかね。いらっしゃいませ、お買い得品があります。毎度ありがとうございます。毒のあるやつもお好きかな。大丈夫かい。
軍を迎撃します。信長様には一兵も近づけさせない。開門。本能寺と二条城から敵が出てきたね。連携はほぼ断ってあるから確実に撃とう。毛利も柳生も大事な戦力、奴らの力なくば我が輩の計画は達成できん。光秀には信長が危ないと書状を送った。慌てふためいて飛んでくるだろう。本当にするです。戦場中央を混乱に陥れよ。開門。よしよし、大混乱よ。それで本能寺の連中も逃げにくかろうな。隠し通路からの奇襲で敵は崩れている。畳みかけてもいいんじゃないかね。本能寺への道をこじ開けよ。貞勝は明覚寺より今日を向け増援を呼べ。開門。生きて出られては困るのだな。今日から出すな。逃がせば我が輩の負けだ。逃げ道は完全に抑えたよ。信長はどう出るかね。よるか。二条城も抑えて本能寺を包囲したい。信忠ちゃんは怖がって出てきてくれないぞ。二条城につながる隠し通路もあるんだね。それを使えばいいんじゃないかな。この大悪党、悪知恵が唯一のごとく浮かぶの。運命だ。焦らせるなよ。本家の真相は全て闇に葬る。増援は必ず来てくれる。侵入路を確保しておくんだ。無駄な努力を速攻で粉砕してやろう。余裕の剣は天下の剣だもん。取り損そう。さすがマスナダ、やり口は悪道。あいらん。
堪能してもらう。お前はヒサヒデ、バカだ。シギ山城で爆死したはずでは。開門、二条城制圧完了され。さてさて、そろそろこの愛かな。おお、我らが主光秀様のご登場だ。仰せの通り信長を追い詰めましたぞ。久秀、生きていたのですか。それはこの奇境の軍勢は。とまあそういうことだ光秀。貴様には日本人として死んでもらう。開門。光秀、思い通りにはさせない。信長様は私がお守りします。謀反人光秀の尽力を許すな。本を取りよ。平門、光秀に皆騙されている。信長様を守り誤解を解かねば。おのおの謀反人どもに一泡吹かすに。信長この接近たちが姿を消したね。何かあると見た方がいい。まったく大したもんだ。この能力まっとうな方に向けられたらね。さすが心中なんだが大丈夫かい。無双の兵法役に立ったかね。それまで。よるか。我がこうにしてくれるわ。切な心情なんだが大丈夫かい。さすが心情なんだが大丈夫かい。さすが心情なんだが大丈夫かい。長人は私たちが止めます。あなたたちは本能寺。ひさひでの関係止めてみせろ。開門。さすが心情なんだが大丈夫かい。なぜ松永久通殿がここに。まさか真の謀反人は松永。知っちゃった。じゃあ仕方ない。覚悟してもらうぞ。頑張れ。
てたまるか。おい、奴らを生かせば我が軍の破滅よ。敵将撃ち取ったり。体勢を立て直します。信長様は必ず守ってみせる。その時こそ謀反人として撃たれてもらわねば。アポシさん、父上、バラオの膝ひでを撃つ。父上の潔白証明してみせるのじゃ。優しいのですね。しかしここは危ない。あなたは逃げて世に真実を伝えてください。父上、分かったのじゃ。ヒサヒデの悪行を必ず後世に伝えるのじゃ。開門。あの小娘が逃げれば一巻の終わりよ。懲らしめるかならねえ。もう勘弁してくれよ。逃げる奴を追うばかりで我が輩疲れちゃう。始末してくれるわ。小娘がおとなしくなったか。踏んじまって適当な箱に詰めておけ。この策のため、周到の上にも周到。君は悪の存在だね、ヒサヒデ。感心はしないが。お褒めに預かり、光栄の至り。その全てを見切った上で、主義すら捨て、
毛利家のためなら乗っかる月下加減。君は悪の天才だね、元就。安心はしないが。お愁傷様。貫いた貴様に免じ、後世に伝える。明智光秀は極悪な謀反人であったと。待たせたな、信長。今こそ貴様の運命を燃やし尽くしてやるぞ。よい、楽しもうぞ、久秀。開門。やられた諸君、言いたかったかね。不殺、良いな。ケガ人は死人より手間を奪う。この信長を乱世を超えてみせよ。ぬるいぞ久秀、その程度では信長の運命は燃えぬ。甘いわ信長、貴様の運命はここで爆発よ。
ー